元気があれば何でもできる。はい。というわけで、そんなに風の影響もなく風向きが良かったのでしょう。田んぼの学校も元気でございます。豊里さんもなんとか大丈夫ですね。一応来週19日あたりでこの辺は稲刈りしていきたいと思います。今週もできればやっちゃおうかなと。そして緑米さんは11月1日かその周辺かで稲刈りかなと思います。ぜひご協力よろしくお願いします。花影も倒れなかった。よかった。はい。無事でよかった。